豆どうやって割る？すごいな。猫すごいな。めちゃめちゃ身がある。めっちゃ身がある。っていうか上から出てきたの。これ誰？あ、おせんだ。もうちょい早かったね。何してんの中に。何やってんの？あ、え？吊り橋行く？いけそうやけどな。届くや。あれ？出てきた。料理費のじゃんこいつ。もしかして今までどうしてたの？分かってたよ。あ、知らん間にちゃうとこ。あ、俺とだ。あ、上がってきた。上がってきた。お前、早うおじてこいや。ご飯やでご飯。猫じゃらし加えてる。うせん。おいお旦那、どこ行ったあのおせんな。探し回れ、ひまわり。お湯が上がられへんのか。みんなご飯食べれない。ご飯食べへんのかな。なんで母がトップバッターに走ってくる。次おでこ早いおでこ早い。あ、もう並べちゃって。いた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 。あれお腹空いてないの？そんなことないと思うよ。なあ。
よいしょ。あら、あと2匹は。師匠を連れてきてくれるんじゃ。なんかおいら今あれやでトイレ中。あ、もうだ。もせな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 。あれ？もうすごいよいしょよいしょよいしょ。はいはい。はい。よいしょ。ちょっと。あ、違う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 。違う違う。よいしょ。全然回る。見たした方がいい？うまみ見えないじゃない。うまい言えへん。うまい言えへん。すげえひまわりがめっちゃ回ってる。おでこめっちゃあれやな。あれ？残ってんで。ほい。あ、ちょ。頑張れ。豆。なんかカリカリ食べてるからそんなお腹空いてないかな。そうかな。ついたわ。ほら。いいなあいう感じで今は何今よりほらあっちにある。あれお豆がえらい狙われてるのあれなんでみんな皿入れ替えた。